TWICE のライブに行ってきました。すごい刺激を受けましたね。やっぱ。大家好，我是 AKB48的马嘉玲。大家好，我是嘉丹林奈。因为其实我也才刚知道演唱会消息不久，所以目前是还没有想到。不过如果有机会的话，当然也是希望亲朋好友能够来帮我们加油打气。哦，我姐姐有打算要抢票。对。我拿得到公关票吗？经纪人，我拿得到吗？おー、那我要好好表現。私はあんまりコンサートに行ったことがないんですけど、この間TWICE のライブに行ってきました。すごい刺激を受けましたね。やっぱスタイルも良くて可愛かったので、すごいいろんなことを得ました。それコンサートを見て。ここでですか？この話題。この話題何話したっけ？前は同じチームだったので、何の話したんですか？でもなんかこの期間を通してめちゃくちゃ話すようになった気ね。なんかお互いのこととか、なんかご飯の時もね、ずっと隣でお互いのことを話せたので。こういう機会をいただけてありがたいなって思いました。人多是一个特色。やっぱ元々のコンセプトが会いに行けるアイドルなので、ファンの方とメンバーとのその距離はそういう劇場とかもそうですけど、他のアイドルとかよりもより近く感じられるのが魅力的なのかなって。我们其实也有很多姐妹团，所以即使不是住在东京，而是住在比较远的地方，也是可以去其他姐妹团的剧场。所以就等于说，把这股风气不只是在日本，而是在世界各地，能够更加让大家了解我们，这是我们的特点。でも辞めてからもその夢がみんなあるというか、何か夢を持って AKB48 にみんなそれぞれ入ってきて、そこから羽ばたいていけるグループ、それこそ先輩たちの背中とかを見て、あ、こうなりたいって AKB 入ってから思う子たちもいると思うし、 AKB 入る前に私はモデルになりたいと思って AKB48 に入ったので、そういう夢を追うことができるグループなのかなって思います。就是因为我们成員很多，所以能够交到很多知心的好朋友。10月19日に台北アリーナで AKB48 がコンサートを開催することが決定しました。イエーイ！大家一定要来看我们表演哟！せーの，不见不散！